こんばんは。こんばんは、皆さん。くしないかな、くし。前髪ときたい。まあいいわ。手でとくわ、手で。ぴょん。こんばんは、皆さん。お、え、クマ来た、クマ。クマ、ありがとうございます。体調大丈夫、元気になりました。心配してくださった方ありがとうございます。あ、全然もう、え、タワー、これクマタワー、何。コーラさん、ハロウィン、これ何。ありがとうございます。ハロウィンクマ、ありがとうございます。クマオレンジじゃね、なんか色変。え、大丈夫、私だけに見えるんかな。こんばんは、大丈夫大丈夫。クマがオレンジに見えるんやけど、うん、なんか暗い、しょうがない。節分の鬼らしい。コーラさん、タワーありがとうございます。鬼は外、奥は内、豆まきしましたか。え、確かに富士山、富士山に見える。やん、豆まきしたい。豆まき、小さい頃から豆まき、豆の代わりにあれか、まいと、あ、くしゃみだ、やだやだやだだ、うん、嫌です。くしゃみが出そうで出ないのが嫌です。うん、なんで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 。豆買った、豆の代わりにピーナッツを投げてました、昔は。愛してるよ、だって愛されてる。短い時間でした。今日はお話し会ありがとうございました。あ、落花生です。ピーナッツの形をした落花生を投げてました、鬼に向かって。写真集イベント予約完了、ありがとう。こんにちは、ターザンです。ターザンではないけど、ターザンの服を着たカイコカーでございます。こんばんは。あの衣装どうなってるの。また来ます、ぜひ。また遊びに来ておいで。あ、ターザンだ、じゃないよ。サラペットといい、ターザンといい、ね、背中ターザンです。ひなちゃん卒業ってコメント、そうよ、ひな卒業しちゃう。ココアちゃんと話、イババア登りしてないよ。なんかね、ちょっとね、高いところから撮ったけ、そう見えるだけですよ。ちょっと逆に暗くしてみようかな。ダークな感じでいいですか。あったかい色にしよう。これがいいっす。ちょっと暗いけど。
あの電気がさ、電気がこう あんまりない方がね。お話し会始めました、ありがとう。こちらこそありがとう。こんばんは。そうで、2月3日に、ん、昨日ですか、2月3日は昨日ですか、うん、2月3日に五穀神社に行って節分だったので行ったんですよ。まあ、子供たちもいっぱいいて、おー、なんていうことでしょう、子供たちもいっぱいいて、まあ、それに混じって行ったんですけど、豆まきが予定されていて、あ、いやいや、豆まきの予定だったんやけど雨が降って中止になったんですよ。広島は全然なくて、で子供に配る用の豆、まあ子供に豆まきをさせてあげるように神主さんみたいな人がまあ豆を渡してたんですけど、間違えて私に渡してしまったみたいなので、返して子供にあげてくださいって、あ、わかりました。いや、子供にぶつけるわけないや豆を子供にぶつけんわ、間違ってよ、ぶつけん。いや、なんか子供たちのためにある豆を私に間違えて渡したので、あ、これ間違えてますよって言って、なので返して子供に渡してあげるようにしてました。でも結局その子供たちも豆まきできず、雨だったっけ。いや、間違えてるわ。いや、あえてとかじゃないやろ、ガチちょっと間違えたんやと思うよ普通に。ちょうど行った時間帯がさ、いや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 、待って待って、これなんかもう普通に冷静に、もし冷静に返したいやけど、あ、この豆まきは、あ、なんか豆、あ、他の子供にあげてくださいって、他の子供にあげてくださいって、大丈夫ですって。ちょっとじわる、豆もらってから子供にぶつけちょっとやばすぎんそれ、私もうおもろいんやけど、子供にぶつけ間違っても子供にさ投げんって鬼もうガチの鬼やん、もうほんまに。いや、そんなクールな子かっていうか、でも私も帰り道で、え、なんか、まあ、なんで私豆渡されたんやろうと思って、普通に考えた。まさか子供と間違えられたわけじゃないとは思っとるんやけど、普通に、え、なんで豆渡されたんやろうって思いながら、うんって感じで帰った豆は殻ごとぶつけるのかな、え、子供にですかごめん、いや、してない、ぶつけてない。え、もやもやしちゃった。でもそれをもやもやしたまま自分の中でずっとこうで留めておく方がもっともやもやするので、もやもや、喋り方がもやもや、喋り方子供、いや、そんな感じじゃないですよ、ちゃんと二礼二拍手一礼。あ、私初詣の時に、ね、これ言ったっけ、初詣の時に
あの2礼2拍手1礼じゃないですか。で2礼して2拍手して、なんか隣の人に話しかけられて、そのまま最後の1礼を忘れて、そのまま神社を出たんですよ。初詣の時ね、これ初詣で帰り道でもうなんかなんか忘れとるなと思いながら家に着いた時に、あー私最後の一礼をしてないなんていうことでしょう。そうなんよ、もうやばいと思って、でもう一回帰って並んで礼だけして帰った。ちゃんと礼しに行った。ちゃんと話しかけられたよ、なんか並んでますかって。明らかに目の前でやったんやけどね、並んでますかって、並んでるっていうかやってるんやけど私、うんと思いながら、で話しかけられて、でおみくじ引こうかな引きまいかな引こうみたいな感じで、そういう感じでちょっとおみくじに釣られてそのまま帰ったんですけど、礼を忘れちゃって、なので礼しに行って大丈夫でした。何ともありません。大吉でしたし、ここにも大吉のおみくじありますし。おみ、お箱、おみくじ、まだ大吉です。お箱、お箱って書いてある。大吉引いたの覚えてる、このここにこのショールームのための台があるんやけど、それにずっとつ置いとる、なくさないように。大吉じゃけね。写真集のオフショで思ったけど、お母ちゃん色白ですか、ほんまにいいことよね、色白大丈夫そう、何で思うんやろそれ。あ、でも私ね、白いね服をね着た時にね、自分って色白かなって思ったよね、その写真集の撮影といえば、でといえば、こんばんは。こんばんは。なんか色白い時期とか、色白い時期とちょっとくすんでる時期があるんですけどそんなことはないけど、一回ZIP のあれをしたじゃないですか、 ZIP のお天気、お天気カープ情報とお天気をお伝えしますやったじゃないですか。その時にそのスタジオがあるんやけど、でライトがめっちゃ照らされるんよ、ライトがね、顔にライトが来るんやけど、その時にま空がまだ暗い時、まリハーサルなんですけど、そうライトの調節とか自分でできんけで、ずっと固定なんですよ、他のアナウンサーさんとかと一緒で。いや焼けちゃわないですよ、ただ私が白飛びして、で真っ暗な夜空じゃないけど朝焼け前の空の真っ暗さに自分だけ真っ白に映って、そう自分が白飛びしてしまって、室内のライトで、えそしたらもう今までスタッフさんもなかったから、そういう経験が、うん白飛びするなんて、人が白飛びしちゃうなんて、そんなライト強いんで、ちょっと弱くしてもらってライト、あその時私白いんかなって思いました。大丈夫ですけど、もう写真集の撮影で、ね、日焼けしたよ、日焼けです、白い
ヘビ。今日さ、見たツイッターのやつ。ターザン、ターザン。ターザン。ターザンの写真。岩登ってるやつ。もうあの岩のとこ怖かったよ。もう撮影じゃないといかんと思うもん。いかんと思うもん。岩に行ったことある？岩場。誰必要らんかったっけ、人が。見た？叫んでるやつ叫んでる、叫んでる。思ったより岩場。じゃあ私あの写真見て、え、この衣装ってどうなっとるんって思ったもん私。なんかこの衣装ってどうなっとるんやろ。てかこのリプにファイト一発って来とるってどういうことね、あれどうなっとるんって感じよね。私も改めて見てこれどうなっとるんって思ったもん。前しか、え、どういうことって感じ。そんなことはないですけど、どういうこと、ふんどしみたいなことってなっとる。あの衣装があんまり思い出せん。このオフショットもあんまりと、岩場じゃけ、え、何の音、あ、なんかが、え、どっかになんか反射した音がしたんやけど今、もう一回してほしい。あ、カチッて言っただけ、びっくりした。何がカチッて言ったんやろ。加湿器壊れたよ最近。そう、何かが壊れちゃったの嫌です。こんばんは。いや壊れてないです、大丈夫。加湿器ね、壊れたんよ。ちょっと待って、あれなんで壊れたんよ、怖い。加湿器でもつけすぎて多分なんか壊れた。あ、また音がしたよ。ターザン、こんばんは。最近結露がひどくてさ、結露わかる、結露。なんか外と中の、え、何がこれダメなの。中の方が湿ってるってことだよね。え、何これ、あ、あったかいってことか。どういうこと。中が、中があったかくて、そうなん。でもね、あれつけてないんやけどね、冷房とか暖房か冷房は寒すぎる。冷房つけてないんだけどね、暖房か2回同じこと言ったら暖房、暖房、壁に気をつけるわ。暖房つけてない、あったかい。なんかもう自分の熱であったかいんかもしれんし、寒かったらなんか動きよる。嫌いな腹筋したり、寒くなったら。広島寒いよ、広島も。うん、でも寒かったけど、例えばお風呂に入ったり、あったかいお風呂に入ったり。我らの熱気をそちらへ。もうあったかい、もう自分だけであったかい。暖房つけよらんよ。
今日歩いてない。お話し会だったっけ。公式シティ48のメンバーで健康カード発売してる。ねえ、あのさ、この前ショールームでさ、ヘルメットって何？違うよ、可愛いニット帽ですよ。わうんぱルンパドゥバドゥドゥなんてドゥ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 ンパルンパドゥバドゥドゥ。あー、もうビリワンコもう一回見に行こうかな。おもろかった。こんばんは。体調良くなったよ。あ、鼻声はね、これはもう治らないので、今シーズンもカーブカーブの歌、いやまだね何も来てないってことはないのか。去年は3月ぐらいに撮ったかな。近くかな。こんばんは。いつ撮ったかな。今年はまだ来てない。喉は大丈夫ですよ。空を泳げと、でもまた胸を開く呼ばれなくても歌うようになったか呼ばれんでも歌うわ。じゃあ今日のこの時を確かに戦い、遥かに高く遥かに高く栄光の旗を立てよう。ちゃんちゃんカープカープカープ、広島カープ。ふー、あー、おもろ。こんばんは。一人でなんか自分で歌ったのもなんか想像してたわ。カープ選ばれなかったので、ラジオ体操ですか待って、私がラジオ体操でソロデビューしてるの知ってる人おる？私ラジオ体操第一の歌でソロデビューしてるんですよ、キングレコードさんから。広島県バージョン。え、スポティファイにある。え、ちょっと待って、ほんまにやば。ラジオ体操広島県広島弁、わ、かっこいい。広島編、待って、キャンプ打法が流れ始めたえ、広島弁バージョンが出てこん。プレミアム会員じゃないけ、スポーティファイの聞けるんじゃん。スポーティファイ、あ、なんで ST ホテと解雇かって名前が入ってるの。こうやって毎年あれできるん。キャンプだほいが流れ始めた。流れん。アマゾン、アップルミュージック、アマゾンミュージック。みんな、ちょっと待って、みんなに聞かれたの恥ずかしい。貴族じゃないけね。ああ、ここでは聞けれんわ。残念。はよ、集まりさいって。
いやでも自分で聞くの恥ずかしい。まあこれをなんかさあ、ちょっと待って、 Apple Music で聞いてたな。え、この中に入ってるの怖っ。本当だ。すげえ。私すごくない？アップルミュージックに入ってる。ラジオ体操ね。私100点だったき。STU に入ってるおかげかね。STU に入ってダンスをしとるおかげかね。なんかダンスの先生にここの腕を気をつけてとか足を揃えてとかどの子の言われたことがしっかり頭に入ってね、こできるんですよ。もうアップルミュージックで解雇かって検索してたのに出てきた。広島県、広島編、あのラジオ体操第一が。すごくね、おもろすぎる。ちょっと待って、嫌だ。最近検索されたの嫌だ。キャンプだほい。スポーティファイでも聞けた。こんばんは。ソロデビューです。いつの間にかソロデビューしてた。どういう経緯で選ばれたんだろう、わかんない。なんかこれさ、広島編を撮る前にさ、じゃあちょっと気分っていうか、なんかどんな感じかニュアンスをつかんでもらうために、なんかドイツバージョンを聞いてもらってもいいですかって言われて、あーよろしくお願いしますって聞くやん。もう全然つかめんかった。イメージつかんでもらうために聞いたドイツバージョン、ドイツバージョンだったかな、韓国語バージョン、え、わかんない、外国語バージョンみたいなの聞いたんやけどさ、もうなんかもはやそれのせいで混乱したみたいなのもある。全くイメージつかめんかった。なんか今までの STU のレコーディングスタジオとは全然違う感じでね、全然わからんかったもんね。まあこんな感じでいいんでって、まあこういう感じなんで、なんかあの他はこういう感じなんで、なんかもう自由にやってもらったらいいですみたいな。あ、なるほど、なるほど。歌詞カードもらうんやけど、それを、まあ、広島弁書いてあって、もっと言いたいことがあったら全然何でも言ってもらっていいんで、一緒に踊ってる感じで言われました。うん、難しかったですね。いや、なかなか、もうあの STU のさレコーディングだったらメンバー何人かとね一緒にでやるんよ。いや、どんな感じやねんって感じだった。うん、広島弁多分追加したよ。でも何を追加したか分からん。もう一発撮りみたいな感じだったっけ。流れで一発撮りますみたいな。緊張したーって感じよ、ほんまに。こんばんは。あ、スペイン語バージョンだったんかな。何バージョンだったか分からんけど、外国語の何とるか分からんやつをね、あれしたっけ。うん、テストしとる気分だったよ、体育の。体育のテストもさ、声で3と10点じゃない。100点じゃない、マジで点数ないよ。しっかり声を出してっていうあれもあった。え、モンゴル語もある。そこまで分かってないです。あるん？声が大事やけ。
ラジオ体操のテストはなんか1年生の時にやるイメージ、中学校1年生とか高校1年生とか。背中セクシーで綺麗ですか？キャーン！背中がセクシーってどういうことなんやろ？嬉しい。こんばんは。スーパーシャイ、スーパーシャイ。会社に着いたら毎日聞くわ。え、いや、やめて、ほんまに？ほんまに？それ、まあ、それで元気が出るならいいけど、嬉しい。明日は日と、え、何曜日？月曜日？月曜日じゃないですか！大変！あ、そういえば今日はあのアニメがね、薬屋の独り言が あれされて、更新されてみました。それで曜日感覚が、ターザン衣装どんな構造なのか気になった。いや、私もね、なかなか思い出せない。え、なんだっけこの服、前しか布が、ん、どういうことなってる。同期が卒業して不安だと思うけど、前を見てがん、そうよね、応援することしか、応援してくれたら嬉しいですよ。そういうことしかじゃないですからね。応援してくれてありがとう。みーちゃんの卒業発表、あの卒業発表した日の私、あれ、体調を崩して公園に出られなく、この場に降りたかったけど降りたくないようなみたいな気持ちでしたよ。頑張れ20歳。でもみんなにさ、卒業発表してるみんなにさ、コカって何歳だったっけ、20歳になったよって、え、まだ20歳、もう何でもできるやんって言われ、まだ、確かにまだ二十歳なの。13歳、もう7年アイドルやっても、でもまだ20歳って、ここからまた始められるよね。そんな気になりました。いつまでたってもやっぱりみんなの中では若、まあそうやね、その年の差は変わらんもんね。まだまだこれから。ひなの1個下、2個下、1個下です。そうです、3期に年上おる、1人おる。お酒飲めるし競馬できる。まあ20歳になったけね。こうやって加入当時のユミリンの年齢もう超えた。あ、もうこれぐらいじゃない？ユミコのこれぐらいよ。ん？そう。ユミコの卒コンぐらいの時にもうめっちゃちょうど同じぐらいじゃないって言ってから。いう話したん、ユミコと卒業するときに。なんか19歳で入って。
ユミコの卒コンが11月3日ぐらいで、その時まだ19歳だったけ、もうちょうど同じぐらいじゃんって。私が卒業するぐらいに私の年齢になるんや、私が加入した年齢になるんやねんって、びっくりしとったユミコ。うん、I'm a kid, and then, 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 これからユミミン分ぐらいって、やばい。7年。面白くてフラフラきちゃう。え、面白くてフラフラするってこと？可愛くてクラクラしちゃうみたいな、そういうことですか？どういうことなんだろう。海国は30歳。え、30歳になったらどうなるんやろ。もう体力がとか言うてそう。今日の韓国弁当食べてない。なんでかというと、お昼のなんかお魚弁当をちょっと遅く食べたけ。そろそろ、もうでもそろそろ配信終わって、お風呂に入るよ。うわ、ほらもう10時、10時。あっという間に、ゆっくりお休みします。韓国弁当でどんなお弁当だろう。なんかね、おきちゃんが言うにはキンパが入ってたり、あ、おきちゃんがね、今日ね、オンラインお話し会隣の席だったんですよ。まあ、1時間目は違ったんだけど、2時間目からお引越ししてきましたって言ってから、お母さん仲良くなりましょうね、ご近所、まあ、隣の席なだけなんですけど、で話してて、うん、スタッフさんにもそこ仲良くやってねって言われて全然仲いいんですけどとか言いながら、まあ、おきちゃんとで、お弁当食べとるおきちゃん。今日は韓国料理でございます、韓国お弁当でございます、うん、言って、でカレーパンが来てましたよって言われて、差し入れにね。私、あの、あっちの部屋にカレーパンが来てましたよって言って、え、そうなんって言って、宮島のカレーパン来てましたよ。ま、でも小川さんが、お母さんが取る前にみんなが取ったんでなくなったんですけどねみたいな言われて、え、マジ嘘やろとか言いながら取りに行ったら全然あっていっぱい、あ、まあ、大嘘つかれた、まあそれはいいんですけど。で韓国料理を食べて、キンパ食べますとか言ってたよ。隣の席じゃけさ、あ、もう一生煽られる、そうそうそう、いじられる、煽られる。で、まあ、隣の席じゃけさ、まあ、あんまりなんか何食べてるかよくわからん、めっちゃなんかね、意味わからんぐらい真っ黄色のものをね口に運ぶんよ。で、おお、いや、もうめっちゃ黄色いんよ。で、なんか、え、何食べたの、おきちゃん、もう何食べたの、その変なもの何食べたのみたいな感じで言ったら、あの、ハニーマスタードのチキンが入ってたらしくって、韓国の韓国お弁当の中に。
いやなんかさ、からし行くのめっちゃ黄色、めっちゃ黄色、真っ黄色、もうほんまになんかえ、それ食べて大丈夫みたいな、あのレモン、付属のレモンを食べてるレベルのね、まあ、遠くから見たらえって言ってくる、もうこれ美味しいから、マジで美味しいから、そんな騒がないで、美味しいからみたいな言ってました。ずっと騒いでました、おきちゃんが。私は静かにしてました。こんばんは。うん、パプリカぐらいのなんかすごい色だった。黄色い食べ物、黄色いマスタードの、うん、ほんまに静かだったやん。はあ、でもハニーマスタードはマジで遠くから見たら食べて大丈夫な感じじゃなかった感じがしたけど、まあキンパ食べてました。はい、静かでした。そういえばイナママナイナマナマ、今生面白かったですか？嬉しい。イラウで見れますからね、見逃し配信。そう、関東からも見たよって言ってくれた人がおって、今日もね、イラウのアプリで私が出てるたテレビのあれをが出てるので、キンバイラウIRAW、 ぜひとも見てみてください。最高に子供だった、やばい。森脇さんと一緒のロケでしたからね。何感イラウ、触る。わー、でもイラウって言ってもさ、松竹の大御所芸人さんと縁がある、あー、よい子の浜口さんと有野さんとか森脇さんとか、ちゃんなんちゃんね、ビッグスリー。いや、分かんない。クイズはなかなか難しかったですか。では違う、クイズ難しかった、探すのは得意だったけど。わっ、え、待って、これを投げとった、この今このギフト投げてくれたやつ、ちっちゃい頃に鬼に向かって、あのちっこい豆の代わりにこの殻ってか、この形のピーナッツ、これこのギフトで今くれた、馬ちゃんがくれたギフトでくれた、このこれを投げてました、ピナッツかなんかの落花生、マジで鬼に向かって投げとったでさ、めっちゃさ、私が赤ちゃん、もうほんまに赤ちゃん、あ、ギュッとありがとう、スバルクマ、痛そうなんやけどさあの私が2歳か3歳ぐらいかの時、全く覚えてないよ、で全く覚えてない私、でももう鬼がもう怖い時期、全然鬼が怖い時で、ネネが鬼役しとったやん、で鬼の仮面かぶってうわーとか言うやん、赤ちゃんに向かって、で父さんに抱っこされながら
泣きよるんよ。もう鬼怖いけ。そしたらさ、父さんがさ、父さんは大人やん普通に。でネネが鬼役なんよ。逆よね、普通父さんが鬼役やるよね。でネネが私のこと抱く。親戚で集まっとったんか知らんけどさ、そこでさ父さんが私を抱っこして、で私の代わりにネネに向かって落花生を投げつけるんやけど、鬼に向かってね。それがさ、信じられんぐらい強くて、いやもうガラス割れるぐらい強くて、いやもうさ、それはただのさ、なんか日頃の鬱憤じゃん。なんかそのマリオハサトとかじゃなくて、なんか普通になんかさ、鬼に向かってガチで父さんが投げたのやんか。私抱っこしたわ。待って、あん時の動画ないんかな。もうガチおもろすぎてさ、いや思い出し笑いだけでもうおもろすぎる。いや怖い、いやガチおもろい。ただのそれはもう兄弟喧嘩やね、それは。ただのね、もうほんまにおもろかったよ。それを動画を見たんよ。信じられん。ああもう楽しい。私の赤ちゃんの頃の動画がないかな、探してみよう。子供の頃の動画見せたことあるよね。おもろいんよ、小さい頃からなんかあるんやわ。おもろ、動画は動画の見れるかな、保存期間みたいなのが切れとるけど、ないかも。あ、これないかな、これないわ、ないない。じゃあ探したい。どうしてもいい家族。あ、うわっ、また来た。あのね、私定期的にね、ばあちゃんが笑いすぎて涙で、定期的にばあちゃんがね、あの動画送ってくるんですよ。クリスマスとかなんかあるたんびに、初中お見舞いとか。今日は何の日ですか。変な動物の動画が送られてきたんですけど、こういう意味わからん動画がね、なんと何にも文章なしで急に家族 LINE にポンって送られてくるんですよ。マジ意味わからん。本当にね、本当に怖いよ。でこれもう相談しとって、おきちゃんに、ばあちゃんがさーって、いや何の曲かもよく、これクリスマスにはね、また違う動画が、クリスマスクリスマスにはまた違う動画が送られてきたんですよ。ちょっと見せたい、クリスマスクリスマスにもね、意味わからん動画が、もうすぐ来て、あ、もう保存期間が放送してむれ、あ、来た、あ、見れ、もうね、この動画がね、なんか We wish you a Merry Christmas とかじゃない、メリークリスマスなんかみたいな、なんかそういう感じのなんか動画が送られてきて、おきちゃんにね相談するんよ。ばあちゃんからこういうのが送られてくるんだけどさ、そしたらさ、おきちゃんもさ、なんか私のおばあちゃんからも同じ動画が送られてきましたって。ばあちゃん界隈で何が起きたと思ってさ、ほんまに怖くてこれ言えんかったさ。こういう怪奇現象が起きとる今。皆さんも気をつけてください。 LINE で送られてくる。うん、もう広島のばあちゃんと岡山のおばあちゃんがさ、
なんか繋がっとるんよ。じゃけ何が起きとるんと思ってさ、ガチ相談。今日もなんか送られてきてびっくりしたわ。そう、本当によくわからん、何この動画で。別にさ、この動画何って言っても返事が返ってくるわけじゃなくて、何マジで、ただ気になる、何、信じられません。二十歳。ばあちゃん界隈で流行ってる動画あります。あ、なんか寒くなってきた。そろそろお風呂入ろう。あ、お風呂入ろうって言ってから何分経ったかしら。もうこの時間じゃ。はい、お風呂入ります。13位ミヨロ、12位筋肉愛好家、11位ヘドウィグ、10位オレンジフリースの大吉、9位ハマー、8位バオバブ、7位コニョ、6位サージカル、5位ライトニング、4位タイムファイヤー、3位ポッポやしばちゃん、2位スバル、そして1位はコーラー。ありがとうございます。タワーもありがとう。クマタワー、くまくま、配信ありがとう、配信見てくれてありがとうございました。皆さん、グッナイ。今日はお話し会もありがとうございました。体調崩さないようにします。身に染みて、体調崩さないように。お早めにおやすみなさい。おやすみ。スクショ、ちゃんと目開けて。おやすみなさい。見てくれてありがとうございました。